ダメだこれ。行きましょう。3点ミリオン。ボンジューワイフナイトです。アブドゥとマリオンのお家にご招待いただいたんで行きましょう。お土産ですね。というわけで今からですね、我々は昨年誕生日会にもご招待いただきましたマリオン、そしてアブデル・ガニーさんの営むワイナリーにご招待いただきましたので、そちらにですね今から向かいたいと思います。本当に素敵なご夫妻なのでとっても楽しみでございます。そして手土産なんですけども、こちらがアブドゥが大好きなババロアとババロアじゃなくて、ババと、獺祭日本酒をですね持っていきたいと思います。こちらの獺祭はステファンさんからいただきました。そしてワイフナイトが作った抹茶のプリンでございます。というわけで向かいます。ちなみにサンテミリオンとはボルドーの右岸に位置する世界遺産の町です。中世の面影を残す石畳の坂道と地平線まで続く美しいブドウ畑の景色はまさにワインの聖地と呼ぶにふさわしい場所です。この町が育むメルローのブドウはベルベットのような滑らかで芳醇なワインを生み出します。そんなアブドゥの畑があるのは名だたる特級シャトーに囲まれたまさに奇跡の一等地です。そうこうしているうちにアブドゥのシャトーに到着でございます。しました。ボンジュー。I'm Yusuke. Merci. ウィわあ、ゲートが開いた。ゲートが開きました。素敵なオレンジのシャツを着たアブドゥ兄さんがお出迎え。早速上をご案内していただきました。ちなみにアブデル・ガニさん、こちらご主人なんですけども、僕たちはですねレイラやステファのお友達という形でご紹介いただいたので全く知らなかったんですけども、この辺りではとっても有名な方だそうです。アブドゥはもともとは街で最も愛された名門レストランで30年以上も厨房を支え続けた伝説の料理人なんだそうです。そんな味覚の天才である彼が2007年に自らの力でスタートさせたのがこの小さなワイナリーです。畑の広さはわずか1ヘクタール、周囲は名だたる高級シャトーに囲まれた一等地で、彼は一切の妥協を許さないワイン作りを行っています。Pardon, Abdul, can I see? No stupid peoples. No stupid. Can I eat? Of course. Open the door. So you can I'm not. バカな人は立ち入り禁止って書いてあったから。Okay. 彼が貫くのは完全なるオールハンドメイド。機械を一切使わず、ブドウの収穫はすべて一つ一つ状態を見極めながら手摘みをしていきます。ブドウの剪定から醸造、樽への仕込みに至るまで、すべての工程にアブドゥ自身の五感と丁寧な手作業が行き届いています。だからこそ年間わずか4000本しか作ることができないんです。奇跡のようなワインと言っても過言ではないでしょう。2018. perfect. You are going to drink 18. なんとここでアブドゥの計らいで、なんと私とワイフ内藤が出会った年、それがですね2018年なんですけども、その2018年のワインをプレゼントしてくださいました。ここはですねアブドゥの個人的なストックのワインセラーだそうです。そしてこちらが2階でございます。はい、素晴らしい場所ですね。はい。そしてアブドゥの手によってシールが貼られ、この2018年ラ・マリオットが我々に渡されました。ありがとうございます。我が子のように手作業で育てられたこのシャトーに、彼の妻の名前と愛しい存在という意味を重ねてシャトーラ・マリオットと名付けたそうです。ちなみにこちらが奥さんのマリオンが子供の時の写真だそうです。
ちなみに奥さんのマリオン夫人の実家であるムリエラック家というのはサンテミリオンで最も古い名門一族の一つで、格付けシャトーであるシャトーラ・クロットを代々所有していました。しかし様々な理由で一族の手から離れ売却されたそうです。だからこそアブドゥは自分のやっていたレストランを売却し、実家の伝統的な名前を受け継ぐその名前を自分のシャトーの名前にしたのです。ここサンテミリオンには800年以上も歴史を持つ最も格調高いワインの騎士団ジュラードが存在します。この鮮やかな赤いローブと四角い帽子、これはワインの世界へ多大なる貢献をした者だけが身にまとうことが許される最高峰の権威ある称号、ジュラの証です。その称号を持つのがこのアブデル・ガニー氏なんですね。そんな愛しの奥様マリオンがやってまいりました。こんな形でローで口を塞ぐんですね。これが伝統的なやり方だそうです。すごい、めちゃくちゃ粋なことをしていただきました。さっきね、ボトルを1本いただいたんですけど、2人の思い出で、飲んでねって。で、なんかそのワインの話を聞いて、マフィオンとアブドゥは結婚して44年だそうです。これはまだね、僕たちが出会った時のワインなんですけども、それはね、さっきマフィオンが飲んだ時にまだ若いわね、これみたいなこと言ってたんですけど、なんかまだ人生みたいに、まだまだ私たち夫婦も若いんだなと。And now we play here, and all the toys are here. 前はオフィスだったんだけど、今は最後。ほら、if you want to play, you play here. こちらがこの場所でできたメルロー、それを醸造して丁寧に作られたワインを、ワイン畑を見ながら飲む、この幸せは本当に一生忘れられない思い出となりました。今回そんなアブドゥのワイナリーにお邪魔させてもらい、伝説の元シェフである情熱の醸造家である彼が自慢の料理とワインを振る舞ってくれました。今回彼が私たちのために腕を振る舞ってくれたのは、自身のルーツである北アフリカの伝統料理クスクス。世界最小のパスタとも呼ばれるこの粒にスパイスと肉、野菜のうまみを詰め込んだ極上のスープをかけていただきます。伝説のシェフが手塩をかけて作った赤ワインラ・マリオットの奥深いコクとエキゾチックなクスクスのスパイスが見事に調和する、まさに唯一無二のペアリングです。料理とお酒はその土地のすべてを物語っている。昔僕が旅をしていた時にとある老人に言われた記憶があります。まさにその通りだなと思いますし、この方たちとの食事の時間、匂い、その時の風景、これは我々にとって本当に素敵な思い出になり、私たちの人生の最高のスパイスとなりました。ちなみにワイフ内藤さん、あまりにも美味しすぎておかわりでございます。ちなみにおかわりの量が先ほどのプレートと同じサイズのおかわりをしておりました。気持ちはわかりますね。はい。ちなみに私ももう一杯同じサイズのクスクスをいただきました。お腹パンパンでございます。ちなみにですね、本当はこの日帰る予定だったんですけども、ワインが美味しすぎて、たくさんねいただいてしまったので、帰ることができなくなりまして、こちらでですねお世話になりました。本当にマリオン、そしてアブドゥ、とっても素敵な時間をありがとうございます。日本に来た時は最高のおもてなしをさせていただきたいと思いますので、ぜひ日本に来てくださいね。お待ちしております。この後我々はこちらのシャトーラ・マリオットを見学させてもらったんですけども、この時期にしか咲かないワインのブドウの花があるんです。本当に短い期間しか咲かないそうで、たまたま
見つけて飼うことができたんですけども、本当に何とも言えない香りでございました。とっても可愛い匂いというか素敵な匂いでしたね。そんな笑ってるやん。ルガソンでの最高の時間ももうそろそろおしまいを迎えます。ワイン飲みながらルガソンでは我々は庭掃除をしたり、はい、こんな形で私は、はい、芝刈り機の使い方を教えてもらって、芝刈り機で芝を刈ったり庭の掃除をしたり、オープンカーを借りてドライブに行ったりと、本当にですね楽しい時間を過ごすことができました。すごい古い車って。そしてなんと我々ルガソンでの滞在がもう残り2日というところで、なんとレイラさんのお母さんがここルガソンに遊びに来てくれました。そんなお母さんのために日本料理を振る舞います。日本の伝統料理そうめんでございます。果たしてお口に合うでしょうか。どうかなお母さん、美味しいかな食べにくいですよね。おお本当にですね大変気に入ってくださいまして、たくさんね食べてくれました。とっても嬉しかったです。本当にやっぱりこの季節夏ってやっぱそうめんうまいですよね。僕そうめん大好きで、日本に帰ってきて今もですねたくさん食べております。スーパードライ。はい。そして夕方やってまいりまして、お母さんは英語が話せないのでフランス語しか話せなかったんですけども、翻訳機を使ってコミュニケーションを取りました。そしてというわけで私はこちらルガソンはラストデーとなります。普段はですねワイフ内藤さんが料理をしてくれておりましたので、最終日は私ビート内藤が得意のパスタを皆さんに振る舞おうと思います。いや余り物で作るパスタなので基本野菜中心のパスタとなります。あとベーコンとかがちょっと余ってるので、ベーコンを使ってやろうかな。ランチボックスに入れて電車で食べるからランチボックスある。Oui, oui, ça, c'est le dernier. Oui. これマーガレット。Marguerite. Marguerite. Where? Ouais. You don't know. I have lost muscle. ナス入れるの忘れた。美しくない。Et on se dit à demain, ça peut arrêter. Gros bisous, mon amour. 果たして冷蔵庫の余り物で作ったパスタのお味はいかがでしょうか。ユースケクイジン。喜んでくださったみたい And the で cook 大変光栄で of the す。 pasta is perfect. Oh! Vraiment, vraiment.
Qu'est-ce que tu as dit? Al dente. Al dente. Ah oui. Al dente.ダメだこりゃって言ってなかった今。レイラダメだこりゃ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 。ダメだこりゃダメだこれ。張さんじゃん張さんまさかの。こりゃダメだこりゃ。ダメだこりゃ。ほらな。先生、you can put it in there. Sudah tadi. Oke, jatuh. Bahkan sebab 奄美大島そうしてとっても名残惜しいのですが、今日でルガソンとはお別れでございます。お世話になった部屋を片付け掃除をして洗濯をしてこちらルガソンを離れたいと思います。お母さんお会いできてよかったです。またお会いしてくださいね。ワイフの伊藤も嬉しそうです。というわけでこちらルガソンからパリへ戻ります。そしてそうこうしてるうちにパリに着いたんですけども、ここでなんとミレットファミリーのステファンさんが駅まで迎えに来てくれていました。本当にどこまで優しいんだと思ってしまいますね。ステファンありがとうございます。そしてステファンはここで、仕事の出張ということですぐにですね、パリの自宅から離れることになりまして、我々はここでお別れでございます。See you. Okay, Sia. Thank you so much. Thanks a lot. Even though you don't have time. Merci beaucoup. ちなみにこれステファンが用意してくれたパンなんですけども、本当に日本のおもてなしよりもおもてなしされている状態でございます。本当にありがとうございます。日本がおもてなしだぜみたいなこと言ってられないですよね。これパリに着いたのが午後3時ぐらいなんですけども、ここからですね、料理をしたりするのでも大変だということで、久々にですねパリに来たので、パリでですね、夜はご飯を食べに行きたいと思います。せっかくなのでね、ちょっとおしゃれをしてね出かけたいなと思います。シルクのスカーフ、これでいこう。マドモアゼルパリのコットンガーゼのトップスにシルクの、ニューヨークで買った、
パンツ。で暑いので脱ぎのダンスを踊っていきます。というわけで久々にパリ市内を散策、今回向かうのは、昨年もですね、ワイフ内藤さんと行ったところなんですけども、ウルファドラムというですねケバブ屋さんですかね、そこに行きたいと思います。ウルファドラムに到着でございます。ここはですね大変美味しゅうございまして、ここでしっかりですねお肉を焼いて、パンもですね焼いているんですね。本当に香ばしい香りがしていて、味も抜群でございます。というわけで乾杯。はい、優しいシェフがですねこんな形でパンを焼いております。いわゆるですね、炭火焼きというね形なんでしょうね。ウルファドラム、もしですねフランスはパリに来た時はぜひ一度行ってみてください。外はこんな形で、水鉄砲でかけられるというねこともありますので、ぜひですね皆さん気をつけてください。というわけで、はい、届きました。ワイフナイトさんが頼んだのはこちらのアシエットというものですね。ライスに、お肉、野菜、そしてパンがついてくるものでございます。私は、ラップですね。はい。アニョなので、羊のお肉かな。本当にね柔らかくて美味しいんです。気をつけてよ。どう？うまっ。焼き方上手。うまい。入れてあるんだよね多分。めちゃくちゃうまいこれ本当に。お米もいい感じの硬さだし。これお米？そう、これに出会ってからこれ一択。うまいね本当に。次がワインバーに気になってたワインバーに軽くランチで腹ごしらえしたところで、もう一軒ですねせっかくなので軽くアペしに行きたいと思います。たまたま立ち寄ったこちらのお店、ナチュラルワインが置いてある店だったのでこちらを選びました。というわけで乾杯。オーマイガー。ロワール地方のワインです。シュナンの。メス？あぼOuais, choc hein. 日本語も英語もフランス語も。Ouais. J'ai vécu très longtemps au Japon. Ah, déjà. そう、桃とタバカリです。あ、そうなんです。まだマインドは日本語の。なんとねたまたま入ったお店なんですけども、この方実はですね6年間日本に住んでいたということで、バリバリ日本語が話せます。本当にたまたまだったんですけども、つい最近日本から帰ってきたみたいで、日本語もですねとっても上手でしたね。この日の気温はおそらく40度近かったんではないでしょうか。ビートナイトの様子をご覧ください。何やってんの？体冷やしてる。あ、タイルで？暑すぎて地下鉄のタイルで体を冷やすビートナイトでございます。そしてやってまいりましたのがワイフ内藤さんおすすめの、ベトナム料理ですかね。ボブンがとっても有名なお店でございます。ボブンっていうのはですね、僕もあまり分からなかったんですけども、ベトナムの麺の、油そばみたいな感じのものなんですけども、以前ワイフ内藤さんがこちらに来て食べたらしいんですけども、とんでもなくうまかったということで、私をですね誘ってこちらの夕食としてこのボブンを食べにやってまいりました。というわけで混ぜ混ぜしていただきたいと思います。油目かけていいの？大丈夫ですよ。セボンサ。
やっぱりね、なかなかこの野菜を食べるっていうのは意識して食べていかないといけないんですけども、非常にですねバランスの取れた、料理だなと思いました。麺も食べれますし、野菜も取れると。どうしてもね野菜を食べないと胃が疲れてきてしまうんですけども、こういったところでね野菜が取れるのはねいいなと思いました。そして翌日、やはりですね今フランスの物価、そしてユーロ高ということで、なかなかですね外で食事をすることっていうのは、難しい。もちろんたまには行くんですけど、毎日行ってたら破産します。ということで我々はですねマルシェに行って自炊をするために食材を買いにやってまいりました。普段はですねもう少しマルシェ、大きいマルシェに行くんですけども、曜日によってですねやってるところやってないところがありまして、本日はこちらのちょっと小さめのマルシェにやってまいりました。ワイフの伊藤さん、日々ですね YouTube でフランス語を聞いておりまして、少しずつなんですけどもフランス語を理解できたり話せたりなっております。努力の賜物ですね。はい。そしてこちらがナチュラルマーケット。こちらでもですね食材を買っていきたいと思います。ここでムッシュにですねワイフの伊藤さん帽子を褒められました。ワイフの伊藤さんが手掛ける麦のダンス褒めてもらって、ワイフの伊藤さんは嬉しそうでしたね。そしてお肉屋さんにやってまいりまして、お肉も買います。なかなかですね英語が通じない中、ワイフの伊藤さんは頑張ってフランス語で話して対応してました。そして帰ってまいりました。たくさんの食材を買ってきたんですけども、果たして総額いくらになったんでしょうか。微量の食材を買ってまいりました。約2週間分ぐらいで、はい、私たちとお子さん A マン分ぐらいかな、はい、2週間ぐらいで使い切れればいいなという感じで買ってきましたけど、はい、だいたいこれ今日総額いくらぐらいでした？かしこまりました。今出しますね。よろしくお願いします。 59.08 とやると48,110円。おー、買いましたね。はい、だいたい5万円ぐらいかなって思ってたんで、ちょうどでした。はい。これで2週間は行きたいかな。できたらね、頑はい張りましょう。去年までレイラさんいないと買えなかったんですけど、買えました。買いましたね。ミンチも買ってましたから。はい、この半年でお野菜の名前とかお肉の名前を毎日 YouTube で勉強して全部それで言えました。でもミンチだけはちょっと言えなくてミンチって言った。伝わったね。伝わった。おー、